掛川駅とあそこに書いていなければ、普通の知らない人は新幹線が止まる駅だとはまさか思わない昭和15年に建てられた立派な木造駅舎、これは掛川の人たちがこの駅舎を守ろうということでお金を出し合い大切に管理されているものです。 JR 東海の掛川駅、今日はここでお茶の産地ですから、まあ、それお茶見学をしましてね、茶畑たくさん、いや、いろいろと見ていてね、楽しかったんですが、東海道の中にはもうまともな、そうだな、あのお茶じゃない、間違い、温泉地っていうのは多分熱海しかないんじゃないのかなと私は思うんですけれど、本日はこの掛川から少し離れたところ、掛川市内にある温泉に泊まろうと思います。本日は本当に素晴らしくですね、お茶畑、あの全国有数のお茶の産地なんですが、そこの茶畑の景観などを楽しみました。そして本日はその素晴らしい掛川に宿を取ろうと思いまして、実はね、茶畑のすぐ近くに、まあ、倉見温泉というのが、ね、書いてあって、調べたら本当に良さそうなところだったんですね。これパンフレットもいただきました。ようこそ旬と緑と湯の里、裏にですね、マサゴ館というところがありまして、空いてますかとこう急にですけどね、連絡をしたら一つだけ部屋が空いていて、しかも超上等な部屋だけどうも空いているようだったので、今回もまた上等な旅館のご紹介をする動画になりますが、2食付きですね。いや、やっぱね、こういうあの温泉旅館のところが一番いいと思いますね。ぜひ、楽しんでみてください。バスで、15分20分ぐらいかかるそうですが、交通掛川バスサービスって書いてあるんですけど、ね、このバス会社のバスの運賃はね、安い、さっきも言ったこれバスの運賃安いですねって聞いたら、いや、そうなんですよって運転手さんにまで、ね、言われるぐらいに安い。そのバスはもうあそこに止まっております。掛川駅の前の6番乗り場から出るようです。バスは倉見温泉行きというのに乗れば大丈夫です。ただ本数は2時間に1本程度で、平日と土曜休日で運行のダイヤがまるで違います。タクシーで約15分って書いてありますけどね。ただこの辺りは結構多分距離自体はあると思いますんで、乗れるのであればバスで行った方が安く済むんじゃないかと思います。今日の夕飯はお茶でしゃぶしゃぶをする、まあ、そういったものらしくてですね、1泊の宿泊料金は2名で4万6000円、なかなかの値段です。私の知る限り東海道沿線には、まあ、スーパー銭湯とかね、そういうのはあるでしょうけれど、いわゆる温泉地というものはあまりなくて、蒲郡に何かあるんだったかな、静岡県内だと有名なのはまず第一には熱海、それから金谷から大井川鉄道に乗って須磨田峡温泉、この倉見温泉も東海道の沿線では貴重な温泉地です。沿道にはこのようにお茶の畑が目につきます。今回掛川を訪れた目的も茶畑の素晴らしい光景を見たいということで、それが倉見温泉の来訪の目的でもありますので、ぜひこの動画の前にね、茶畑の様子あちこち見て回った動画がありますから、それも合わせてご覧いただければと思います。やっぱりね、バス代は300円でした。すごい安いですね。実はさっきですね、掛川茶を買って一気飲みしたんですが、カフェインで手が震えているんで、手ぶれしたら申し訳ないんですけれど、私はそういうのに弱いのです。ここが歴史の宿マサゴ館と書いてあります。今日泊めてもらうところ、周りもこんな感じ、意外とすごい山の中というわけでもありませんが、まあ、もちろん喧騒からは離れた、なかなか雰囲気のいいところです。この掛川市倉見地区はもともとは倉見村といったそうです。ただそれもね、昭和、何年とかもう結構な昔に、掛川市に統合されておりまして、普通に掛川市内、平成の大合併とかになる前から掛川になっていたところ。おっ、スズメバチが来て帰ってきましたね。よかったよかった、さよなら。で、マサゴというバス停で降りればいいんですが、そこでね、ボタンピッと押したらば、お客さんどちら行かれますかと運転席から運転手さんに声をかけられて、マサゴ館さんなんですけれどって言って、ああ、そうですかって言って、ね、それでこのマサゴ館さんへのアクセスの道まで連れてきていただきました。この辺り、フリー乗降区間の手を挙げたりすればバスが止まってくれるような場所で、またあそこで降ろしてくださいとか言えばね、そこでバスが止まってくれるそうです。私の他にもう一人この辺りで降りたお客さんがいましたが、その人もまた、もうちょっと20メートルぐらい行っていただけますか、そういうふうにね、運転手さんに言ってました。でこの周りから虫の声がいろいろ聞こえてくる、こんなところですけどね、この先にあるあれがこの辺りで一番いい、マサゴ館さんです。今日は土曜日で車も今ちょうど続々到着、全国のナンバーで集まっています。夕食は19時からでお願いしてまして、あとまだ30分ぐらいあります。その間にちょっと部屋の中いろいろね、させてもらおうと思うんですが、これいいところですよ。これ後ろがもうすぐ中央リバーなんでね、あんまり大騒ぎはできませんが、こういう感じの廊下から来るわけですね。まあ、鍵はちょっとこれでかけて、ここに、あ、冷蔵庫があるな、冷たい水みたいなのが入ってる、あ、これいいですね。中身は特に入ってません。まあ別にそれ全然問題ないです。ですね、もう部屋ちょっとこう開けてあるんですけど、こんな感じですよ。はい、入りますね。これ、ああ、影に大きな掛け軸、これ中国のやつかな、
仏の心仏心って書いてありますね。ちょっと読めないけど、神道異様博物館、なんか日本のにはなさそうな博物館の名前が書いてあります。で、赤いこういうやつに、これ漆塗りのこういう肘掛けみたいなやつね、将軍が使いそうなやつが置いてありまして、そしてそれからプラズマテレビとですね、これは開けると、あ、開かないようになってる。これはこういう飾りの演出なんだな。天井もすごいバーッと、こういう構造よくわかんないですけど、なんかこの天井すごくないですか。これが一番ね、見てて今までにない形だなと思ったんですけど、それからこういう風なね、こう、よく旅館にあるタイプのこの椅子ですけれど、ベランダもついてて、ベランダというより庭だ。え、これ出ていいの？開きましたね。慎重に出ますか。へえ。庭付きの部屋とは珍しい。多分お隣の部屋とも繋がってるのかなと思いますんで、ちょっとね、これより先は出ないでおこうと思います。うん、だってここに靴とかね、あれがないから、このベランダはあくまでも見るためのものってことだね。ベランダというか、お庭はね。椅子がピチャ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 ーと音を立てております。いいですね、これゆっくりするのね、こう最高ですよね。あ、これ土地の実がね、今こうあの辺にポツポツ落ちてるの分かりますか。これズームアップして見てみてくださいね。こうです。いいね。こういうのがこう旅館に大体求められるゆっくりする。あとなんかこのカーテンがすごい肉厚なのも、なんかちょっとこう頼りがいがあっていいですね。一旦閉めておきましょう。お部屋も入る前からすでに冷房で心地よく冷やしてもらってあります。建物自体はそんなにすごい新しいというわけではないみたいでして、いろいろこの鍵の構造とかね、見ると少し古いのかなと思わせるようなところはなくはありませんが、でも大体普通に使うようなところは新しくリニューアルされているので、気になるような箇所は全くありません。でそれからこの私の利休という部屋に今回は泊めてもらっているんですけれど、でこの部屋はですね、温泉が部屋にも引いてありまして、すごいんですよ。ここまず大浴場が男女入れ替わりであるのと、それプラス3つの貸切風呂があって無料らしいんですね。無料の貸切風呂ってなかなかないんですけれど、それは別に個人でもね、何人でも好きなようにこう使っていいので、空いていれば使える、いいですよね。だからいろんな5種類のお風呂をこう楽しむことができるんですが、私のこの部屋にはさらにお湯が豊富なんですかね、こういう貸し切りのお風呂があり、貸し切りというか専用の風呂がありまして、これは完全な露天風呂タイプの客室もあるんですが、私の部屋は、部屋にこの旅館の中で2室だけ部屋、露天というか2室だけ専用の風呂がついている中の1つでして、もう1つは完全な、露天風呂なんですけど、ここはこういう感じ、ただここで専用のね、ちょっとした庭があってですね、これも開けることができるようになってますから、半露天風呂と、そういう言い方をしてました。この泉質ですが、美人の湯というふうにも言われているそうですけれど、大体美人の湯というのはね、皮膚を溶かす作用があって、皮膚がツルツルになるからそういうわけですが、硫黄泉だったかな。うん。部屋用の専用半露天風呂があって、これちょっと閉めておかないとね、温泉の熱で部屋の方まで湿気や温度が来てしまいますけれど、それプラスびっくりしたんですけど、ここにトイレとかもあるんですが、ここにもですね、また風呂があるんですね。一つの部屋に二つ風呂がついてるってのは初めてですが、二人同時に入浴をすることもできるというわけです。それからやっぱりこの部屋はなんか作りが複雑です。すごい入り口からこう入ってくるじゃないですか。で入ってきたらこう大きな部屋と奥にあんな感じで、こう外に出られる庭とかもあるんですけど、またさらに入るとこの部屋がね、ドレッサーっていうの、なんかこういう姿鏡っていうのかな。うわ、座布団はすごい分厚い座布団ですね、これ。うわー、なんかもう座るだけで、この別に休憩所じゃないはずなんですけど、姿鏡見ながら、じゃあ自分の顔が素晴らしすぎて疲れも吹っ飛ぶ、冗談で言ってるんですけど、こういうのは冗談だと分からない人もいるかもしれませんが、冗談だと言っております。それからあとはこんなところにも障子があるな。向こうはまたすだれでしたから、多分光がここに入ってくると、お、なんだこれ、びっくりした。私は、ね、今から寝室を紹介しようと思ったんですけど、こっちから寝室が見えるんですね。繋がってんのこれ、なんか面白い構造だな。しかもここにベーブ、どこでもベーブって確か蚊取り線香だったと思うんですけれど、こういうところにこうまた地味にね、こう置いてあるこの小さな箱ありますよね。蚊がどこからともなく入ってきた場合に備え、そういう余地はなさそうでしたけどね、それに備えて蚊取り線香も焚いてあるみたいです。これ見て分かる通り、今日はですね、従業員の荷物が奥にありますが、2人で泊まってるんですけど、従業員は顔出し NG なので、ちょっとですね、ここの寝室に隠れておいてもらったんですが、これも今からご覧に入れます。よいしょっと。うわ、
よくしょ、一旦閉めるか。まあ閉めなくてもいいと思いますけどね。寝るための部屋が別についてるってのがすごい。普通旅館だとまあ大体寝てる、お食事の間に布団が敷かれるパターンなのかなと思うんですが、もうすでにそういうものは終わっております。あのエアコンもまた、これあれですね、寝室専用のエアコンが1個あるんですね。これもまたこう障子で、いろいろと前がされていて、あ、これは床の間だな。床の間用もちゃんと電気がつきます。こんな風に部屋をかなり暗くしましたけど、ここからまたね、これがこうじんわりとあの寝室を照らすっていうのも、これもいいですよね。向こうのこれあのドレッサーの部屋とこう下がつながってるわけですけど、こういう感じで眩しくはないけれども、少しこうじんわりとした感じの明かりが下を通して届くわけです。こんな面白い演出は初めて見たな。まあ演出、部屋の紹介とかも面白いんですけど、あのもうお腹が減りましたんでですね、あのお茶でしゃぶしゃぶをやるっていうから、あ、ぜひ食べたいな、本当はね、あの着いたらすぐ食べたいですって言いたかったんですけど、あの多分私の着いた時間からあのこう計算すると、夕飯の時間は早くて7時ですと言われたんで、40分ぐらい待ちます。40分なんですけど、40分ぐらい普通待てるんですけどね。お、すごい、これはボードゲームお貸し出しって書いてある。1日1000円で人生ゲームなど借り放題。え、これは面白いですね。1室あたり同時に複数のゲームのお貸し出しは致しかねますと書いてありますが、一方で遊び終わったものをフロントにお返しいただければ別のゲームと無料でお取り替えいたします。これは夜の9時まで。え、夜中に大声を上げるのは迷惑になるからやめてくださいと書いてありますが、人生ゲーム6代目 EX5 代目人生ゲーム4代目、え、すごい、90年の人生ゲームなんてのここにあるんだ。へえ、こんな古い人生ゲームがあるのもすごいですね。逆になかなかやることはできません。これのためにここまで来てもいいかもしれませんけど、そうか、人生ゲームにマジ切れする動画がね、前あの大受けしましたんで、いろんなシリーズを交代で借りてひたすらマジ切れしまくるというのもいいかもしれませんが、まあ、しかしちょっとね、ここはあの旅館であの止めさせて撮影させてくださいとお願いしている立場なので、その中で人生ゲームにマジ切れする動画はさすがに撮ることができません。それから館内のご案内、これ見るとね、源泉 100% の硫黄泉で泉質よくお肌ツルツルになります。自分でそういうぐらいだから本当にいい温泉なんでしょう。あのやっぱね、いい温泉のところはあのうちの自慢は泉質で、泉質はとてもいいですってちゃんと向こうから言ってくれるんでね、こちらとしてもその泉質に敏感になって感じ取ることができます。それからご希少品はお部屋の金庫にお入れいただくか、フロントでお預かりをしておりますってことなんですが、私これ聞いた話なんですけど、旅行会社の人から聞いたんですけどね、実はこういう旅館に泊まった時ってフロントに貴重品を預けておくとちゃんと保証してもらえるらしいんですね。なんか知り合いにね、あの知り合いからまた聞きなんですが、あの現金3000万円を持ってなんか旅行した人がいるらしくて、それをあのフロントに預けておいて、あの、まあ、別にそれでね、あのどうこう盗まれたとかじゃないんですけれども、まあ、なんかあった時のために念のためフロントに預けたら、フロントがめっちゃびっくりしてたみたいなのを聞いたことがあります。いや、これですね、なんかすごい偉そうだなと思って自分でも今見てるんですけど、この肘掛けちょっとこう私には荷が重いですけどね、これ実際なんかちょっと重たいしな、これ普通に使う環境ってあの個人のあれだとは全然知らないんですけれど、たまにいい旅館に泊まるとこういうものを置いてることがあります。で、あの夕飯の時間になったら電話がかかってくるそうなので、それを取り次第直行しようと思っています。はい、本日の夕食はという前にですね、あの部屋の前に電話がかかってきた後、あのお迎えに上がりますと言って、なんと旅館の方が、ね、部屋の前まであの連れに来ていただいて、そのまんまこういう個室風のところで食べるというのを聞いてたんですけど、まあ、普通に個室じゃないかと思うんですがね、まあ、上は確かにこういう風につながっているんですが、こういう感じの部屋で、夕飯をいただいておりますね。今日ですが、これですね、掛川の豚と掛川茶で食べる、これが、なんだっけ、しゃぶしゃぶね、あのお茶しゃぶしゃぶコースとか書いてあるんですけど、まあ、いろいろこういうのがこう出てきますよ。で、掛川の豚っていうのがあるんですね。掛川でそんな農業が盛んだっていうのはね、お茶のあれで知ってましたけど、あの豚肉畜産もやってるみたいです。で、あの飲むとですね、こう普通に掛川茶なんですよね。お茶で、しゃぶしゃぶをするとアクが出ませんので、ご家庭でもぜひというふうに料理を持ってきた方に、伺いましたが、逆に言うとわざわざ、ね、こうせっかく掛川に来たんだから地方の名物と無理やり組み合わせて、でそれでなんかあの食べ物を紹介みたいなんじゃなくて、一応機能的に掛川というか、まあこういう緑茶でやるとあの美味しいしゃぶしゃぶができる、優れていますよということを紹介してもらうぐらいなので、そうするとね、あのあ無理やりの名物じゃなくて本当にいいんだな、まあ、こういう食べ方がいいですね。実際に本当にアクが出ないのか今から試してみますか。先にご飯を持ってきてくださいとあのお願いしました。なんか若い人だと、もうこういうものを食べるときにご飯を一緒に食べたがるんだけど、だんだん年齢を重ねるごとにご飯を一緒に食べたがらなくなるそうですね。おー、あ、美味しそう。独特の光景です。確かに全然アクが出ないな。全く出ないな。
まあ、まだ1回目ですからね、回を重ねるごとに味が変わってくるかもしれません。いやー、おいしそうですね、これね、これごまだれと普通のやつと2種類あります。まずはこっちにつけるかな。ちょっと赤かったな、まあ、大丈夫だろう、このぐらいの赤さぐらい。ここにあのワインくんもありますけど、まあ、ワインは私はあの飲めませんので、うちの従業員に飲んでもらおうと思います。でどんどん続けたかったんですけど、一旦火を消しました。なぜなら鮎の塩焼きが来たからです。これはね、冷めないうちに先に食べた方が美味しいと思うんですよね。超高速で全て中断して、まずこちらに移行します。お料理もですね、景気よく続々到着しまして、今は全て出揃いました。まず先にあったかいものはね、あのしゃぶしゃぶは後でも温められますんで、こういうものから食べちゃおうかなと思うんですが、ハスの実の入った茶碗蒸しだそうです。でもだんだんお腹いっぱいになってくると、しゃぶしゃぶを後回しにするとお腹空いた状態で一番美味しい時に食べられないっていうのもありますんで、ある程度バランスを考えたいところです。白玉団子みたいなのが入ってるな、不思議な不思議な茶碗蒸し。でも絶対美味しいですよこれ。このイカのやつですけど、わさびの茎が入ってましたね。だからちょっと思ったよりもツンと鼻に来たんですが、それも私は辛いものが苦手ですけど美味しく食べることができました。静岡のわさびって、まあ、そんなに辛く感じないものが多いのかなと思いますが、いいわさびは全部そうなんですよね、多分ね。ただ辛いだけではない。静岡県ってのは長野県と同じような感じで、食べ物もいいし見るところもいっぱいあって、東京から訪れるには素晴らしい県の一つだと思います。まあ、山梨も神奈川も群馬も素晴らしいと思いますけど、いや茨城とかも素晴らしいですよ。これね、確かにアクが全然出ないんですよね、本当に出ない。あと肉、まあ、見ていただいても分かるのが結構厚切りなわけですね。厚切りでしゃぶしゃぶやると多分火が通るまでに普通よりもね、もちろん時間がかかるのかなと思うし、実際かかってる感じはするんですが、ただそんだけですね、このね肉がこの見た目からは分厚いですから、あんま想像できないと思うんですけど、すごい柔らかくてね、何枚でも食べられるなって感じなんですが、アクを取るあのこうなんか入れ物みたいなのしゃぶしゃぶだと普通用意すると思うんですけど、それすらないし、実際アクもなんかこう大して出てなくて、こっちなんかこう煮詰まって今泡が出てますが、これアクではないんですよね。あのこっちで基本的にしゃぶしゃぶやってますので、だから相当こうやっぱアクのあれを準備しないぐらいにアクを出さない自信があるのかなとも思うし、また肉が厚切りでも肉の質がとてもいいからか、とても柔らかく食べることができます。うちで肉茹でて食べてもこんな柔らかくなんないもんな。だいたい食べましたんで、内線8番。はい、もしもし、すいません、DAIGOですが、はい、ですね、美味しくいただきましたので、デザートお持ちいただけますでしょうか。あの別に私の本名、DAIGOじゃないんですけど、あのメンタリストでもないんですけど、あ、違う、メンタリストってしかもこんなことしないですよ、間違えた。あのね、あのこの部屋の名前はあの DAIGOっていうんで、それで、読んだわけでした。しゃぶしゃぶも全部終わったんですけど、確かに本当にアクがないですね。この浮かんでるのはアクに見えるかもしれません。これ、もともとの浮かんでたやつなんですよ。不思議だな、そんなにお茶でやると変わるのかなと思うんですが、出てないことは確かです。ちなみにあの野菜、水菜とかをね、あのしゃぶしゃぶに浸すとあのお茶が中にこう染みてきますんで、ちょっとお茶風味の野菜なんかを食べることになって、それもそれで独特で面白いですね。最後のしゃぶしゃぶです、いただきます。うん、美味しゅうございます。あとはデザートももらっております。なんかいっぱいありますよ。ごちそうさまでした。どっか空いてたら貸切風呂でも借りようかな。申し込みすら必要ありません。ただ普通に空いているところの札をくるっと裏返して使用中にするだけでいいそうです。お食事の会場から帰ってくるのがまあここなんですが、ここもなんかまたすごいですよね。2階までの吹き抜けですよ。吹き抜けになってる旅館って初めて見たんですけど、多分2階とかが一般客室なんでしょうね。私はどっちかというと特別客室の部類に入る方ですから、これですけどね、あのこっちに大浴場どうこうとか書いてありますけど、そこから少し脇に外れた厨房とかがあるところで、この脇のこうなってるところですね、こんな感じのこの利休という部屋なんですが、ここがうちの部屋です。他に並びの部屋は特にないようです。おいしいご飯を食べたらば次はお風呂です。貸し切り風呂、まあ、そういうわけでこのようにガラッと開けて入って動画をほろっと回すこともできます。
これいいですね。この貸し切り風呂が3つあります。なんか趣向がね、いろいろとありまして、1つだけ使ってたんですが、3つあるうちの2つから、今の時間帯選ぶことができました。まあ、大体40分以内に上がってくださいということです。これがまたその中の1つ、この木のお風呂、よくね、あの風呂桶に入ってるやつですけど、あの温泉の成分表を見ましたら、源泉の温度は16度ということでした。16度ってことはね、つまり温泉ってなんか国費、温泉って暖かい泉じゃないの、暖かくないじゃんって思うことなんですけれど、あの温泉にもですね、温泉法でいろいろと種類がありまして、その湧く時点での温度が、湧出してきた時25度よりも上、もしくは、所定の成分を、ある程度含有しているということ、まあそちらそれのどちらかの条件を満たせば温泉となるんですね。まあ25度を下回っている冷たいお湯は光線とかそういうふうに言われることもあるんですけれど、まあ、ともかくここの場合は硫黄成分などを多く含んでいたので温泉の定義ちゃんと条件を満たしているというわけです。そういうわけですから、あのあそこにお湯が張られる前にはね、もちろんあの16度のお湯に私は使ったりしてませんので、あの加温ということをされているわけですけれど、まあ、別に温度ぐらいちょっとあそっと上げたってね、あのそれはまあ大したことはないのかなと思います。結構それにこだわる方も多いんですけどね。逆にあの温度が熱すぎるからといって冷ますために加水している場合があるんですが、それはあんまり私としては好きじゃないですね。そうするとせっかくの温泉の成分が薄まってしまいます。あのこのお湯は、旅館は今言ったようにあの3つも貸し切り風呂があって全部お金かからない。これ結構優しいと思うんですよね。しかもうちの部屋にも温泉ついてるし、大浴場も、男女、まあ、当たり前っちゃ当たり前ですけど2つあって、なかなかこういう温泉関連の設備の充実したところです。これですね、温泉の泉質単純硫黄冷光泉というふうに書いてあります。これは見てもね、こう分かるように冷たい光線、しかし成分は十分に含んでいるということです。逆に言うと成分を大して含んでいなくても地下水が温められて25度以上になって湧き出していれば、もうそれは完全に温泉という定義を満たすんですね。ただ温かいだけのお湯を温泉というふうにそれで称して使ってしまうのはどうかと思うんですが、まあ、日本にあるスーパー銭湯とかね、天然温泉とか書いているものは、まあ、大体地下深くをこうボーリング穴開けてですね、そこからお湯を汲み出して、そうすると地下深くだと日本では大体ね、あの温度が高まっているものですから、でそして温泉の定義を手に入れているという場合がどうも多いようです。ここは自然に湧いているお湯だとそういうふうに書いてありましたね。ごめんなさい、なんか見たときに泉温、さっき16度だと思ったんですけど 20.1 度って書いてありました。失礼。で、ね、ここはマッサージチェアの類が充実しているようなんですけれど、基本タダです。タダでこういうやつはね、よいしょ、ちょっとこれ濡れてるからちょっと膝の上に置いとこうかな。こういうのあるんですけど、スイッチ押せばいいんだな。運転停止。お、うわうわうわ、今日はね、私あの掛川茶の茶畑を見るために、山を結構な、距離歩きまして、山登り1時間、登り1時間、下りもなんだかんだ1時間ぐらいかけて降りたのかな、往復8キロ、あ疲れも取れます。これ普通に他の人も通るような場所ですからね、誰も来なくて、ああ今のところ良かったなって感じですけど、向こうの方には一人いるんで静かにうわあもだえようと思います。パワーもっと早くしよう。今一番遅くなってるみたいですけど、早いにしよう。いや、ちょっとまずいねこれ。あーでもやってよかった。おかげで足がめちゃくちゃ軽くなった。やばい。ああいうのやっぱり効果ありますよね。マッサージってちょっとくすぐったくて私にはなかなか手は出しにくいものでもあるんですけれど、まあああいうものだったら容赦なく揉み続けてくれるんでいいものです。もマッサージたまにやってみた方がいいよ。大浴場も覗きに来たんですけど、すごい広いな。これ全員で、確か客室数が20部屋でしたっけ。なんかそれぐらいしかない旅館にしてはめちゃくちゃ充実してると思うんですよね。貸し切りだったんで、撮らせてもらってます。あの一応言ってきますけど、あの今回もですね、他の方の迷惑にならないように撮らせていただきますというふうにこの旅館に一応挨拶したから来てるんだって、あの皆さんもあのこう人が来てるから、あの人がねいるような大浴場で特にあの写真とか撮りまくるっていうのはあのどういうところにも歓迎されないのは当たり前ですんで、そこだけはあのちゃんとなんかこう、ね、私があのこういうふうに大浴場で動画回してるからって言って、あのいろんなところであの好き勝手構わず動画回すとかそういうことはちょっとしない方がいいと思います。一応止めて本当に誰もいないか確認してから撮ろう。いなかったんですけど、なんかすごいめちゃくちゃいいな、びっくりした。へー、綺麗な大浴場ですね。おー、ベランダっていうかな、窓のところにもあんな風に照明がなされてね、
これもなんかこうなんて2段階にここから湧いて一旦ここに溜まったものがまたこっちへこうなんかこういう感じにですね、こんなにいいところなんだ。本当に大浴場だな。旅館の小規模にやっているのに比べてお風呂にかけているその気合の入れようが違いましたね。ちなみに私の体重は56キロ。おお、もしかしたら今までで一番大きいかもしれないな。あのですね、手ぶれが多くても申し訳ないんですけど、またあの明日の旅館の外の案内とかもしますんで、あと朝ごはんも簡単に映しますから、まあ、ともかくまだこう仕事はこうご覧の通り山積みなわけですけど、映像は終わりです。おやすみ。おはようございます。あのですね、今ラビリって電話が来まして、うわ、まずい、朝ごはんの時間なのに寝坊したと思って大慌てでですね、取りに行ったらですね、今ちょうど朝ごはんの時間になったところで、おはようございます、お食事の用意ができました。よかった、今食事の用意ができたからどうぞ来てくださいという普通の通常の呼び出しの電話でしたね。これいいですね、朝のこの雰囲気もまた大変素晴らしい。外から自然な明かりが漏れてきます。これですね、緑のこうお庭。朝ごはんも食べたんですけど、ちょっとね、会場があまりにも静かすぎて動画とか撮る雰囲気じゃなかったんで全然撮りませんでしたが、美味しかったですね。お隣のね、ご家族、なんかお父さんとお母さんとちっちゃい子みたいな感じで、最近離乳食が完全に卒業しましたみたいな感じの子でしたけど、私の横でね、ハムをビョンビョンこう投げ出しましてね、うわっ、ハムを投げたらこれは怒られるだろうなと思って見てたら、お母さんはちょっと切れ気味でしたが、お父さんがそんなね、投げなくてもハムは美味しいんだよこれとか言ってね、これこうハムを取ってですね、食べさせてあげて、今投げてこうぶん投げられたハムをその子に食べさせてですね、ほらハムってこんなに美味しいでしょ、投げなくてもいいんだよみたいな、こう教えて、あ、なんとこうできたお父さんだと思って私は、ね、見ておりましたけども、ここにこうお湯が待っておりますんで、やっぱね、朝ももう一回入ってからチェックアウトをしようと思います。チェックアウトまであと30分。まあ大丈夫でしょう。ちょっとやっぱさすがに外ですからね、もう夜っていうか着いた時は虫全くいませんでしたけど、朝になるとちょっと上に羽のついた虫が浮かんでるな。まあそれはしょうがないことでしょう。今入ってるところなんですよ。これを見てくださいね。上がるじゃないですか。で、完全に上がってプラスこうですね、出てくるんですよ。私が見た感じ、この部屋の風呂は、まあ、温度を上げてるだけでね、基本的に新しくお湯が供給されるとかそういうことはなく、湯船にお湯が張ってあるだけだなと思ってたんですけど、私がこれザバーッとこう使って、で、そうすると、まあ、私もそんなに体格のいい方ではありませんが、お湯は減るわけですよね。外へこう溢れていって、で、溢れたお湯がまた補充しなければなりませんけども、それはね、こう水位が下がると自動でどういうわけか分かりませんが検知して、それでこうジャーッとこうその減ったのに必要な分だけまたお湯がこうプラスされるんですね。で、この温泉地はそんなにお湯の量がすごい多いわけではありません。まあ、毎分10リットル自噴っていうけれど、もっとすごい量を噴出しているところがたくさんあるわけでして、だからお湯はそんなザブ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 ずっと源泉かけ流してるわけにはいきませんが、しかしこの部屋であればね、泊まってる人以外は使わないし、入った分だけこういう補充してちゃんとやってくれ、いや、これ結構面白いなと思いましたね。こういうシステムがあるんだ。でね、少なくともちょっと昨日大浴場は分かんないですけど、昨日の貸切風呂の風呂のお湯の匂いを嗅いだらですね、循環の塩素で、殺菌してる匂いがしましたね。まあ、それはやっぱりお湯の量とかがそんなものすごく多いわけではないところだとどうしてもしょうがないんですが、まあ、温泉の香りを嗅いでね、塩素の匂いが捨てるようなところ、まあ、特に小さい浴槽なんかだとそういうのやりがちなんですけど、まあ、ちょっとやっぱね、循環のやつかっていう感じで少し温泉気分が薄れてしまうものですけれど、この部屋の貸し切り風呂は全然そんなことないな。多分これは本当に源泉をそのまま流してるでしょう。なぜなら他にお客さんがいっぱい使うわけではなくて、この部屋の人の貸し切りなので、別にお湯をそんなに張り替えたりとかする必要がないからというわけです。まあ、大浴場とかの方はまた別だと思うんですけどね。お湯がどういう風になってるかはちょっとそれぞれの湯船ごとによっても取り扱いが違うと思うんですが、確かに部屋の風呂が一番いいな。いいお湯だったんですが、干していてバッチリ乾いていたと思った洗濯物がですね、外の湿度が高かったみたいで全然1ミリも乾いてなくて、うわー、やっぱりこう冷房の下で干すに限りますね。そうすると冷房のね、冷気を受けて、すぐピシャーとこう乾いてしまうんですけれど、まあとりあえず温泉で体が温まりましたので、あとチェックアウトまでの30分間、自分の体の熱で乾かすことに努めたいと思います。まあ乾くでしょう。最後、親切なおかみさんとお話をして、また道に戻ってきました。ここからね、本当は百観音も見に行きたかったんですが、しかし実は歩いて往復で1時間ぐらいかかるということなんです。多分実際にはもう少し早いのかなと距離を見てみて思いましたけれど、それを目安にしてゆっくり多分歩いていくっていうことなんでしょう。
だから観音様を今日見に行くということはしませんが、でも多分朝の早い時間とかに起きて、朝のお散歩、気温がまだ低く湿気が潤ってるような時に行くと楽しいでしょうね。あそこにバス停と書いてあります。バス停から10時49分にバスが出ます。でもそこまで行きません。ここで手を挙げればバスが止まってくれるそうです。